魔法の言葉。コンプレックスは感情的な荷物である。カール・ユング。投影とは自分の内面を他者に映し出すことである。人は自分自身の中に楽園と地獄の両方を持っている。夢は無意識からのメッセージである。影とは抑圧された自己の側面である。記憶は過去の正確な再現ではなく再構成されたものである。アルバート・バートレット。勇気とは恐怖が存在しないことではなく恐怖にもかかわらず行動することである。ロロ・メイ。人間はいかなる状況においても自分の態度を選ぶ自由を持っている。ビクトール・フランクル。今はゆっくり休もう。